这是 Love Live 杯听力测验大会，总共有三大部分，分别是第一部分听音辨角，第二部分听音辨曲，第三部分对话理解。第一部分听音辨角，接下来将播放角色的台词演唱片段，请选出正确的角色，仅播放一次。第一题。ニッコニッコニー、あなたのハートにニコニコニー。第二题。世界で一番のワンダーランド。第三题。それが全ての始まりだった。第四题。第五题。第六题。第七题。第八题。第九题。第二部分听音辨曲，接下来将播放歌曲片段，请选出正确的歌名，仅播放一次。第一题。第二题。風に吹かれて輝くページ。どんな景色を描いてゆこう。第三题。第四题。好きだって好きだって好きだって思うから伝えたくなっちゃう、分かち合えたら嬉しいよ。第五题。第六题。第七题。第八题。第九题。第三部分对话理解，接下来将播放一段对话，请依题目回答问题，仅播放一次。第一题。ぐそくむし、ぐそくむし、ぐそくそくそくぐそくむし。
ぐっそくんもしぐっそくんもしぐっそくそくごめんなさい、うわりと記憶あります。でしょうね。第二題。じゃあほのかはどうすればいいと思うの？どうしたいの？答えて。これが9人の最後のライブになるんだから。やめます。え？私、スクールアイドルやめます。第三題。え？私ね、夢がね。いやあ、歩む！聞きたくないよ。私の夢を一緒に見てくれるって、ずっと隣にいてくれるって言ったじゃない。第四題。第五题。改めまして、高道健君、南明希でした。本当にありがとうございました。リカ君も今感じがしました。うちの稲見アンちゃん、よろしくお願いします。そういうこと。はい、稲見とこもよろしくお願いします。第六題。レン、スクールアイドルはお母さんの最高の思い出。第七题。表現なんてできない。嫌われるのが怖いよ。なに、甘っちょろいこと言ってんだ。第八题。みんな、今日は誰の誕生日？クッスー、お誕生日おめでとうおめでとうおめでとう。第九题。じゃあみんな、練習したあれ、行くわよ。せーの、ラブライブ。心理测验到此结束，更多内容请至混蛋文学 MixX Studio 阅读。